もいいですね。相当いいですね。まあ軽いっていうのもあるかもしれないですけど、全然こういう道でも平気平気。お尻も手も痛くない。カーボンのなんか独特のなんていうかな、空洞の棒を持ってるような、うまく説明できねえや。まあとにかくよく進みますね。まあただホイールが強すぎるっていうのもありますね。ちょっとホイールが良すぎるんだよな。あ、すぐいや、かなり良きバイクでしたね。とにかく軽い。このホイールも相当いいですね。ラチェット音はなんか軽い感じの音がします。轟音というよりは軽い感じですね。520か、ちょうどいいサイズでしたね。私ゴーゴーゴーって感じ。ゴーゴーゴー。とにかく軽くてよかった。一時ありがとうございます。お疲れ様でした。どうでした？軽いって思いました。軽いです。ホイールかなり良さげ。ホイールかなりいいやつです。はいはい。ホイールも今回新しく出たホイールと、はい、ハイエンドのものが付いてます。全部で多分30円ちょっとだったかなっていうところは。そうですね。まあフレーム自体はもちろん SLR なんで、今年から800っていう OCLV の800が出たので、より硬くはなりました。だいぶ全然。そうですね。この辺りで500ですかね、今が。取っていいですか？あ、もちろんもちろん。まあ、ミドルグレードっていう感じですか？そうですね、位置付けは。ご試乗車で出してるものもあるので、はい、よければお乗りいただいて。あ、500もある。そうですね、はい、500もこの辺だけ乗ってみていいですか？あ、もちろんいいですよ。やっぱ売れ筋は500。そうですね、ご予算的にはどうしても手の届きやすいのかな。僕も50より800日本だ SLR になると安くて74万円10万円台に乗ってきちゃうんで。あれはもうそうすると100万ぐらい。そうですね、ホイールも入れるといっちゃいますね。100万ぐらいのバイク乗ったわけですね。そうですね。ぐるっとだけでも。コントはいつまでか、重量は多分持ってもらうと分かるんですけど、はい、かなり重くなります。ああ、確かに。まあ、さっきと比べちゃうと、さっきと比べちゃうと十分でしょ。 SL の特徴としては、はい、軽さというよりも、はい、カーボンを使うことによる振動吸収が ALR、アルミとの住み分けになるのかなという印象ですね。はいはい。よければぜひぜひ。これはなんかもう本当空力意識してこういう仕組みになったんですか？の軽さであるとか加速の良さっていうのは多分ホイールの影響がかなり大きいです。純正のものより 400g ぐらいは軽くなっちゃうので。まあそうですね、ホイールは確かにかなり影響あると思うんですけど、かなり大きいです。フレームに関しては、まあ、軽い上に安定感もあるので、実際外で走ると狙い通りのコーナリングができたりとか、余裕は少ないですかね、はい、この色は好みなんです。
全然ありがとうございます。ホイールとセットで、はい、用意するとここまでの走りになります。はいはい、まあ、50万から60万ぐらい用意しとけばっていうのね、はい、でこれはアルミなんですね。そうですね、はい、ここ変えちゃえば変えちゃうか、まあそうですね、50万60万になってくるとあと10万円まあ税込みにすると20万ぐらいプラスになっちゃうので、うん、あとちょっとっていう額ではないですがここのサムクランプする部分っていうのはアルミですか？はいはい、はアルミだったと思います。確かここはカーボンですね。そうですね、カーボン、これはアルミです。で変わってますね。こっち側がカーボン、カーボンです。フレーム側がカーボンで上にかぶせてるシートマットキャップはアルミですね。入れます SL6 から標準でカーボンになってます。まあ、これが2万円ぐらいするので、あ、高いですね。そうなんですよ。シートポスターも専用なんです。そうですね、この形からもうカポッてはめるんですね。上、そうです、上からかぶせてます。そうすることでここが二重にならないんですよ。はいはいはい、それでしなりが生まれて振動吸収を乗り心地なるほどなるほどよくしてますよと。それが特徴的な。そうですね、新しいドマーネこれではなかったっすね。そうです、アイソスピードになったので、ね、そっちが十分吸収してくれるのでっていうところですね、はい、これはアイソスピードはついてないです。ついてない。アイソスピードつけるとかなり重くなってしまうので、あ、それでついてない分軽量化されてると。そうです、重量増を嫌ってのこの構造ですね。なるほどなるほど、でも綺麗ですね、めっちゃ綺麗ですね。そうですね、かなり角もつきつつ扁平になってっていうところですね。はい、ありがとうございます。はい、ぜひぜひ。ちょっと中見させてもらいます。もちろんごゆっくりご覧ください、はい、本日の動画は以上となります。チャンネル登録、高評価、ぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。